どこにいるかわかりますか？これはピグミーシーホースと呼ばれる最小のタツノオトシゴの仲間です。約20年前に小笠原の海で発見され、和名が八丈タツと決まったのは2018年と最近なんです。見つけただけで超ラッキーなのに、さらにレアな黄色の個体もいるとか。ダイビングに行かれる際は、ぜひ探してみてね。